半島デルマーバ半島は、アメリカ合衆国先海岸のデラウェア州、メリーランド州、バージニア州にまたがる半島である。デルマーバ半島とも表記される。デラウェア湾とチェサピーク湾とに挟まれ、南に伸びる半島で、東海岸は大西洋に面している。北側にあたる半島の元端には、デラウェアチェサピーク運河が通っており、この部分から、 先の半島の総面積は14,127.044平方キロメートル、人口は68万1,030人である。デルマーバ半島という名称は、デラウェア州、メリーランド州、バージニア州からの合成地名である。デラウェア州は3つの郡からなる、小さな州であるが、そのほぼ全てがこの半島の東側に位置している。また、半島の先端部は、 バージニア州の一部に、半島の西側のほとんどと東側の一部は、メリーランド州の一部になっている。デラウェア州とメリーランド州とは、東西に走る、半島横断線と呼ばれる、境界線と、ほぼ南北に走るメイソン・ディクソン・セントで隠されており、メリーランド州とバージニア州とは、ポコモーク側と、その延長線で隠されている。ありがとうございます。